今ね、ポケモン GO が流行ってるでしょ、うん、みんなやってます？ポケモン GO やってます？別にやってないですか？なんかポケモン GO ね、僕も一応やってるんですけども、実家に帰りますと、なんかおかんも、なんかね、なんかニュースを見たらしくて、なんかポケモン GO 流行ってるみたいやん、みたいな。どんなんなみたいな言ってくるから、こんなんやで、みたいな感じで、なんか画面見せたら、お母さんも、これ出るよってパッて見たらなんか羊がこう歩いてるんですよね。これドコモのキャラクターのやつやろ。羊の羊くんってやつ、なんか画面歩いてるやつやね。それはポケモンちゃうで、あ、そうなんみたいな。それ携帯買った時からおったやろって思ったみたいな。ポケモンちゃうからなって。まあそんなおかんなんですけども、今でもポケモン GO で結構問題になってんのが、なんか歩きスマホとかでなんかぶつかったりするっていう事件がねあるみたいなんですけども、まさに、ね、それでね、僕ちょっとね奇跡を経験したんですよね。地元の駅で電車待ってたら、なんかね、まあ服装からして、建築作業員の、まあ、おっちゃんと、なんかねラグビー部っぽいね、仲間も来ましたから多分ラグビー部と思うんですけど、ラグビー部の大学生がなんかめっちゃ喧嘩してるんですよ。なんか言い合いして、で話を聞くところによると、なんかお互いポケモン GO をしてて、なんかぶつかってしまったと。ほんでもうめっちゃ喧嘩してるんですよ。で結構ね胸ぐらのつかみがして、お前が前見てんからおっさんの見てんかったろみたいな、結構なんかねもう揉めて、ちょっとね周りもざわざわしてたら、一人のね二十歳過ぎぐらいのサラリーマンがブワー入ってきて、そう、喧嘩やめましょう、喧嘩やめましょう、止めたんですよ。ほんでそのサラリーマンが言ったんが、まあね、喧嘩するほど仲がいいって言うでしょって言ったんですよね。でもそれって、なんかあれですよね、なんか恋人同士は喧嘩しとって、そのね、彼女のが女友達に相談して、その女の子がまあまあ喧嘩するほど仲がいいでしょみたいな、もう仲直りしいや、そうだね、ごめんねみたいな感じだとわかるけど、なんか初対面なんですよね。そのね、建築作業員と大学生、それに対して喧嘩するほど仲がいいって言うでしょみたいに言うんですよ。ほんだら、そうやな、俺も悪かったら握手したんですよ。仲直りしたでよ、仲直りしたでと思って、ほんそらあっちにピカチュウいましたよって言って、あ、どこや、どこやみたいな、二人で仲良く改札で行って、すごいね、奇跡を体感して、ほんで気分良くなって、帰って、実家に帰ったらおかんが羊捕まえられへんって言うて、だからまた言うとんかよ。そう、ポケモンちゃう言うとるやん。そんな奇跡の体験とおかんの天然がちょっとね同時に起こった時の話でした。ありがとうございました。